こんにちは、高橋裕太です。ハレリアプロショーです、はい、普段レガシーをどのように練習しているかです、ね、主にマジックオンラインが中心で、今大体400人から500人くらいのプレイヤーが毎日いますので、そこのリーグが主な練習場です。いろんなデッキ使ってます。コンボデッキもスペアデッキも何でも使います、まあ、今レガシーとても面白いです。皆さん感じると思いますけど、市販の占い駒は禁止にいると思う。デッキが20種類くらい強いデッキが増えたので、はい、まあ、レガシーやり込みがいのある面白さです。アドバイス、細かいテクがカードプールが広いせいで多いんです。スタックで何々したり相手のカードに相互作用みたいな、まあ、相手のデッキも自分のデッキもよく覚えた方がいいです。土地タンとか回してみるといいです。大会の意気込みですが、川木さん戦ってみたいのでぜひ決勝まで上がれるように頑張ります。